私はこの世界に嫌な人間がいるのは仕方がないことだと受け入れています。私は自分を幸せにするためになるべく嫌な人間がいない環境を選びます。私は日々嫌な人間からの攻撃をかわす技術を磨いています。私は日々嫌な人間への対応策を考えることを楽しんでいます。私はどれだけ頑張っても嫌な人間はいなくならないと受け入れています。私は嫌な人間に攻撃されて傷ついたときは自分を癒してあげます。私は嫌な人間に嫌な思いをさせられるたびに自分を癒す技術を高めています。私は傷ついた自分に寄り添うことで早く立ち直る技術を高めています。私は嫌な人間がいる世界を楽しむ方法を考えます。私はこれからも嫌な人間がいる世界で幸せに生きる方法を考え続けます。